お前はどうしたい、返事はいらない、バババババババ、けなさい、基盤というところで、はい、皆さんちょっと知り合いがまだね少ないんじゃないかというところで、まあ、自己紹介をしましょうか。で、あとおむすびということで、まあ、自分の好きなあのおにぎりの具材もちょっと添えて紹介してみましょうかね。はい、はい、じゃあざわさんからお願いします。行っちゃうの先に名前あ、そっか、行っちゃうの別にね、ネタバレな。はい、今ご紹介に預かりました、ローソンの梅干しおにぎりが大好きな12期サードトップコーラスのザワです。お願いします。はい、ローソンの焼き鮭ハラミのおにぎりが好きな12期セカンド玉入りです。よろしくお願いします。はい、コンビニスーパー問わずスジコのおにぎりが大好きなリードとトップをやりますポンちゃんです。よろしくお願いします。お願いします。コンビニの和風の方のツナマヨが好きです。マサヤです。よろしくお願いします。お願いします。はい、セブンイレブンの焼きおにぎりとシャーハおにぎりが好きな12期ベースやりますタカです。よろしくお願いします。お願いします。はい、あ、7期のヒロヘイです。お願いします。まあ、皆さんね、あの今コンビニのおにぎり好きって言ってましたけど、まだ浅いですよ。若い、本当のおにぎり好きはお母さんの手作りおにぎりが好きって言うんです。で、うちの親はね、あのおにぎりにね、あの唐揚げを入れてくれて、それがめちゃくちゃうまいんで、あのちょっとね、他のおにぎりとはサイズ感があの違ってくるんですけど、それがめちゃくちゃ美味しいんで、皆さん、あのもし食べてなかったらね、あの家帰ってあのママにね、唐揚げのおにぎりを作ってくださいと言ってみてはいかがでしょうか。はい、ということでですね、会場も温まってきたところで、あのみんな曲に行ってみましょうか。はい、はい、曲紹介をお願いします。続いて、私たちおむすびってお名前なんですけど、ちょっとあの由来がですね、夜遊びさんみたいな名前にしようってことでおむすびの語感がね、はい、なので夜遊びさんの曲を歌います。聴いてください、群青。